ああ、失礼しました。ね。この、現在の私たち日本国で、紀元200、ね。紀元2682年というね、元号、ね、年号ですね。これを使っている人たちが、ほとんどいない。私たちのような愛国思想を持って、そしてこのようなね、日々、ね、ことあるごとに勉強会を重ねてきている連中だけしかね、このような年号を使わない。今は全てが西暦になっていますね。我々はね、西暦パッと言われても、ね、はっきりと何年なんだ。よく今ね、全ての文章がそうですね。西暦で記載するようになっていますね。2022年。ところが、ね、未だに私は、ね、書くのは、ね、言語なんですね。そして、はがきなど、年賀状や、書中見舞いなどは、ね、紀元2682年、こう書いて、令和、ね、4年、7月、ね、生花、このような書中見舞いになるわけなんですね。そして、年賀状もそうですね。来年は、ね、紀元2683年、ね。さあ、あと18年で、紀元200年祭を、ね、行えるかどうか。今、おそらく、ね、このようなことを言っている、ね、私たちのような、連中は、日本の1億2000万人いる中において、4000万人ぐらいは、この紀元2700年祭をね、紀元2600年というのを知ってあるという人たちがおられるはずなんですね。その声を逆にして、今度はね、紀元2700年祭を執り行うことを準備、一人でも皆さんに訴えていこう。このような勉強会をやったのが昨日なんですね。昨日、ね、これを行ったときに、ある市役所のね、市の市会議員の先生二人お見えになっていたわけなんですね。この二人の人のうちの一人が講師としてね、やられたのが、このようなね、題目なんですね。紀元2700年祭に向けてというこの教題なんですね。これ。ね。つまり、紀元2600年紀元節に下されし勅書、昭和15年、神武天皇建国の理想としてね、これね、発表されたというのが、ね、今から我々がどのような活動をしなければならないか。まずね、最初に、ね、みんな爆笑したのが、紀元2700年祭を行うにあたって、参加している中の3分の2は、もう、この世にいない。ね、そのような連中らが集まってですよ。ね、なんとか、後期2700年祭に向けて、ね、紀元2700年祭をやりたい。これを口にして、みんなに、日本国中の国民に訴えていこう。ね、この訴えていくのはいいが、さて、これから18年後に、我々この参加しているね、30数人のうちのね、何人がいて、これをね、唱えて、もしできるとしたら、やられるとしたら、それに参加できるかな。おそらく参加している3分の2はもうこの世にいないのだな、と言いながらね、まず、この講義の前にみんなでね、爆笑したわけなんですね。失礼ながらね、不届きに。しかしそうですね。私で75歳なんですね。そうした場合にあと18年。ね、そうでしょ。90いくらまで自信はありませんね。ということは、ね、このような連中らが集まって、たくさん集まって、中にはね、二十歳代の30歳手前のね、青年も参加していますから、その
ね、若い思想の持ち主の人たちに、我々がね、年を置いた者がね、このような気持ちでこれを広めていこう。ね、だから、ね、このように、ね、どのような行動を行っているか、ね、そして、来たるね、この、ね、11月3日ですね、この11月3日、明治天皇のね、御陵、ね、11月3日は明治天皇のお誕生日の日で、桃山御陵に参拝しましょう。こうなんですね。これ、ね、そして今の、ね、この日に皆さん、ね、何ができたのか。ね、戦後、我々の今、押し付けられている日本国憲法、GHQ がたった1週間10日で作った現在の日本国のね、日本国、私はね、日本国憲法ではなく日本国憲法だ。これがこの日にね、作られて、年が明けて、ね、この憲法、5月の3日に施行されたわけなんですね。つまり、この明治天皇のこのね、日に、この憲法がすべて、アメリカ軍の手によって作られて、そして施行されたのが、5月の3日、皆さん何と言っていますか？憲法記念日として5月の3日、祝日とされていますが、我々は屈辱の憲法、破棄、このような集会を行うわけなんですね。つまり、私たちが目指しているのは、ね、明治天皇が、ね、作られた、時代に作られた大日本帝国憲法、これを主体として、現在の私たち日本国に匹敵した民族精神を統一した、この法律、つまり憲法改正ではなく、現憲法を破棄して、新しく、大日本帝国憲法を基本とした現在の日本人に対し、ね、対して日本人の精神を統一した日本国憲法を制定する。これが活動指針となっているわけなんですね。ですから、本当にね、凱旋者をもって、ね、単なる軍歌を流して、そして走っている、その中で、ね、ほとんどの人がこのようにした自分たちがね、なぜ今の私たちが押し付けられているこの憲法、この一番の現在私たちの今の国のあり方、ね、社会自体が崩壊している、親が子、子が親を、ね、隣人が隣人、友人が友人を、一度人を殺してみたかった、兄弟、親子を殺すのに一度試して殺してみたかった、死刑になりたかった。このようなね、思想を持っている、しかもね、女性、女の子というような子供がね、平気で、ね、単なる思いつきで、そのようなことをね、平気で行う世の中。これが本当にね、私たちの国、自由と平和な国と言えるんでしょうかね。連日、この大阪でも、ね、今日もね、昼からちょっとマスコミ関係者と会っていたんですが、本当に、大阪のね、枚方で、ね、養子に入った人物が、その養子の母親を殺して、ね、放火殺人して、保険金殺人ですね。これをやった者が、ね、捕まって、そして、福島の、ね、留置場で、ね、警察の留置場に入っていた者が、なんと、自殺をしてしまった。ね、その時の、署長や警察官の記者会見が、虚偽の発表した。ね、さあどうですか？私がいつも言っていますのに、
今の我々日本人は危機感の欠落、政治家でそうであるように、権力家がそうであるように、我々国民も危機感の欠落、ね、これが自由と平和な国に危機感がないために、ね、今私たちの国を取り巻く、ね、アジア情勢、本当にね、緊急事態発生しているにもかかわらず、現在の私たちの国会議員、連日テレビ新聞などで面白おかしく邪教集団統一教会に踊らされた私たちの日本国の政治家、ね、これを本当にね、精査するものしないで自己報告させて、さあ皆さん、ね、私がね、今作っている私のね、広報誌なんですが、ここにね、このような書き出しで書いているわけなんですね。反社会勢力と付き合ったら、ね、芸能界を追放された。このような芸人がいましたね。反社会人と、反社会的な人物と付き合いがあっただけで芸能界を追放された有名な芸人おりましたね。しかし、今の旧統一教会の集団、テレビ新聞等で、ね、最近テレビではあまり使いませんが、ね、雑誌や新聞等では、ね、コメント欄には、邪教集団、ね、反社会的集団である、宗教である、このような反社会的宗教団体と書いてますね。ならばどうですか？反社会的人物と付き合いした者が芸能界を追放されて、反社会的宗教集団と付き合いしてきた我が国の政治家の連中、その形はどうですか？今から2、30年前ですかね、グクの面白い句が発表されていましたね。みんななるほどな、漫才やね、いろんな人たち芸人が言っていましたね。赤信号、みんなで渡れば怖くない。皆さん、聞いたことありませんか？この言葉。これが出てきて、大方30年ぐらい前だったと思うんですがね。なかなかできた句だな。赤信号、みんなで渡れば怖くない。さあ、これが今の我が国の政治家にぴったりだと、私はね、一人ね、本当にね、納得した次第なんですね。皆さんどう思われますか？連日、我が国の政治家の実態が、反社会的宗教集団と、新聞、テレビ、言いながら、芸人は、反社会的人物と付き合ったら、追放される。芸人が追放されて、政治家が、ね、誰一人として、何の音がめもない、何の罰も受けない。このような国が、皆さん、本当に、まともな、我々日本人が望んだ国だと思われますか？私はそうは思いませんね。今、自分たちが、どのような国で、どのような生活をしているか、本当にね、今の国民、お上のなさることは、お上のなさることはというね、民族精神が、道徳さえも崩壊した中に、戦後、教育によって、ね、私が何回も皆さんにね、訴えているように、私が愛国運動をやるようになってから耳にしたのは、我が日本国は
外国に潰されるのではなく、戦後の学校教育、偏向教育によって国民の心、精神、心から潰れていく。このように教えられた、その危惧された啓蒙活動だったんですね。さあどうですか？戦後の偏向教育とは、自由人権平等平和、これをまやかしの教育として学校で全ての子どもたちに教えたために、私たちの持っていた本当の日本の道徳精神、道徳教育が今ね、この前言いましたね、少し学校の先生がこの勉強会に参加されるわけなのに、今の子どもたちに教師として勉強を教えるにも、本当に自分たちのようなこのような勉強会に参加する者にとってはね、悲痛な思いで子どもたちに教えているんですが、それが全面に出たら体罰だ、パワハラだと言ってね、これ言うことを聞かないからね、この前本当にね、これが本当の崩壊した現場だなと言ったのが、女の先生が小学生5、6年生ですかね、これがやんちゃな子供が先生の席に座っていた、だからそこをどきなさいと言ったところは言うことを聞かない、当然女の先生はその子の腕を引っ張ってね、表に連れ出そうとした。ならば、ね、あなたはもう次の廊下に立っていなさい。そして廊下の方へ連れ出していった。その時に腕を強く掴まれて、ね、畳にあざになった。さあ、どうなったと思いますか？このやんちゃな子供は、それを家に帰って親に、先生に腕をねじ曲げられて、だからこんな赤あざができた。さあ、これが教育委員会で問題となって処罰されたわけなんですね。ですから、今の学校の先生の道徳教育の教科書教本、これも、道徳教育さえもが崩壊しているんですよ。ね。だから、そのような精神、我々のような精神を持った人が学校の教師となるにはね、本当にもう学校自体が崩壊しているために、そういうね、一時、今からそうでね、15、6年前にね、横文字はあまり私は得意ではないんですが、モンスターペアレント、学校の教師にそのような偏向教育で道徳心を教わった親がね、いや子供が親になって、ね、その親が、自分たちが教えた親が子供ができて、その子供をまた教えるようになったら、その自分が教えた親が、その子供に注意をして、ちょっとね、怒って、ね、処罰したら、その親が学校に、自分が教えた子供であった親が文句を言いに来る。ね、なんでうちの子だけがみんなやっとんのに、ね、こんなしてな、どついたんや、というようなね、この問題が一時15、6年前に大きな問題になっていましたね。しかしマスコミというものは、その時その時のことを表題、ね、面白おかしく報道するだけであって、その中の学校教育がね、本当におかしくなっていることなど一切報道しませんね。それはなぜかと言いますと、自由人権平等平和、ね、これは真の自由人権平等平和を教えない、ここにね、一番の偏向教育というのが隠されているわけなんですね。その中で私が、ね、発言したのは、教室にあった30センチ高いかった教壇というのがね、学校の教師がね、この教えの本という中において、
同じ目線で、ね、対応して物事を教える。大人が子供になって、子供を大人にして、そして教えていく。同じ目線といったところで、その教団、一段高いところから、ね、これが差別だ。区別という教団があったのに、差別だと言って、この教団を取っ払ったのも学校の教師なんですね。ここからもうこの戦後の我々の学校教育に侵された連中らが学校の教師となって、自分たちがね、守ってきた差別と区別の一線を越えてしまって、差別も区別もわからなくなった。この教団、30センチ高かった教団を取っ払った時から、差別と区別ができなくなったわけなんですね。これが今の学校教育。本当にね、皆さん、おかしな、不思議な、変な国の、このような教育で育った子供たちが、ね、また親になって、だんだん完全に崩壊してしまった。この今の私たちの崩壊した社会を見て、ニュースを見て、一番喜んでいるのが、どこでしょうか。私たちの日本人を一番恐れている、米国、アメリカなんですね。私たちの日本人にはよく言われましたに、島国根性。ね。いざとなった時には、よその国の団結心よりも、異常なほど団結する。ね。この時に、ね。昭和20年8月15日に、全国民に玉音放送があって、そこで直書を読まれたあの天皇、陛下、昭和天皇。この人が、ね、国民をみんな助けてくれ。そのためには私が処刑されてもよい。言われた。この時に、これを万が一にも御皇室を解体せしめた時には、日本民族精神というものは、どの国が入ってきて、アメリカが占領しようが、どのようなことがあっても、子供から年寄りまで全ての国民が絶対にそれを許さない。そのために、マッカーサーでさえも、ね、この昭和天皇に指一本触れることはなかったわけなんですね。だから私たちの日本の国は、曹操神として、生き神様として、このね、天皇陛下をみんなで崇拝してきた。この精神を持っているために、世界に類を見ない、紀元2682年という歴史を刻んできたわけなんですね。その、2番目に、歴史を刻んできたイギリスのエリザベス女王ですね。この人が崩御された。国葬が行われる。今月の19日ですか?発表されているのか。さあ、今日の新聞見て、やっぱりなと思ったのは、米国のバイデン大統領が参加されるということが新聞で掲載されていますね。さあ、安倍元総理の葬儀に、国葬に来ると言っておられますか?今6000人と発表したが、どのようなところに政府が招待状を出しているか、なんと、元民主党の OB、つまり議員ではない連中にまで招待状を出しているというんですね。
世界各国のどのような首脳が日本国の国葬に参加されるのか、この問題について本当に日本国民の考えが真っ二つに割れている、国を崩壊させるようなことを平気でやるのが我が国の政治家でしょうかに、そうではないんではないですか。せめて6対4ぐらいで、賛成が 60%、 反対が 4%、 このようなものであればね、岸田総理が堂々と国葬をやったらいいわけなんですね。しかし単純に考えてみてくださいね。9月の27日、曜日にしたら27日、火曜日ではないですかね。そして昨日、一昨日に発表されたのは、東京都首都圏をね、閉鎖する。このように発表されていますね。25日、日曜日にやったらどうですかね。さあ、今日は、元安倍総理の葬儀があるから、家で、テレビでもその葬儀の様子を見ようかな。このような国民が、10人のうち、私は3、4人はおるんじゃないかなと思うんですね。特に、東京都民でだったら、ああ、今日は、ね、閉鎖されて、どこに行っても、ああ、買い物に行きたいな思っても、今日は無理だから、家でどのような国葬されるのか、テレビで中継でも見ようかな。おそらく東京では、半分以上の都民が、そのように思うんではないでしょうかね。それを、普通の日に、しかも、学校や様々な役所には、公共的、ね、ところにだけ出して、学校そういうところには未だに国葬するから国旗掲揚を半旗にするようにというようなこと、その2時何分ですか、1分間の黙祷を捧げること、このようなことに形だけで通達して、半分以上が反対しているのに国費を使って、なぜこのようなことを突然にやっているのか。今日のある新聞などにはね、国葬解散、このような文字が踊っておりますね。そして今日、昨日の選挙、沖縄の選挙ですね。誰が当選しましたか、言わずと知れた3期目当選ですね。米軍基地絶対反対の知事が3期当選して、しかもその票数3万人以上が多かった投票率で反対の意見ですね。2人合わせても自由民主党、公明党がね、支援した、公認したその一人、ね、元国会議員だった、その人物を足しても、3期目の現職の知人は勝てなかった。これが今、沖縄の声として、それが今、そのまんま、本土の声となっているのが、国葬のあり方ではないでしょうかね。さあ皆さん、国民の皆さん、今日はね、本当にこのおかしな不思議な今の日本国の姿を1時間ぼやいてまいりましたが、今自分たちで政治行政を考える時が来ているのではないでしょうか。また明日は今度は東大阪の行政についてね、お話ししようと思っております。それではまた明日お会いしましょう。おやすみなさい。